粘りの菊は菊科に分類される多年草の一種。北アメリカ東部原産で日本には外来種として定着している。英名はニューイングランドアスター。英名が示す通り北アメリカ東部原産。日本では北海道から九州までの各地にところどころ定着している。7から10月に登場花を咲かせる。 花の色はこうし、青紫、白、桃色など変化に富む。高さは0.3から1.5メートルほどまで成長する。同族の友禅菊と異なり、双方辺が著しく反り返り、線毛が粘る。里山や荒れ地などの環境に生育する。日本には大正時代に干渉用に導入され、現在では日本各地に散発的に定着している。 在来種と競争して悪影響を与える恐れがあるため、幸いの際は野外へ逸脱しないように注意する必要がある。外来生物法により要注意外来生物に指定されている。また、日本生態学会の選定した日本の侵略的外来種ワースト100にも本種が選ばれている。日本には本種以外にも友禅菊、木立根菊、放棄菊、 ヒロハ法規義区、王法キ義区、朝鮮ヨメナといった同族の禁煙種が外来種として定着している。ABCD 滝安彦、財団法人自然環境研究センター、決定版日本の外来生物平凡社、2008年4月21日、ISBN 978から4から582542417、AB 粘りの義区北海道ブリューリスト、 ありがとうございます。